円の上に2つ点を取り、それらを線で結んでみる。1個のまん丸だった領域はこれでなんと2個になる。点の数を1つ増やすと結んだ線は2個増えた。分割された領域が今度は全部で4できた。4つ目の点も置いてみようか。そしたら線で結ばなきゃ。3つの線で増えた三角、これで全部で8分割。パターンがあるね。見えてきたね。5番目の点と4本の線で分かれた領域16ね。もしやこれって倍じゃない？きっと多分次も倍。でも実は厄介、分かりえない。6つ目なんと31。え、待って、1、2、4、8、16、31。なんでそうなる？だって今までずっと2の累乗で来てたのに、なんで急に6つ目で1足りなくなるの？ちょっと気まぐれすぎません？例えばさ、1、2、4、8、16、32、63とか1、2、4、8、15でもよくない？分割された領域の数をこのままどんどん求めていくと、数字はさらに2の累乗から離れていきます。あ、256まではね。でもこうなると余計気になりますよね。パターンの正体と、なんで時折2の累乗とイチャつくのか。これについては次の動画でお気に入りの証明を交えながら説明します。今回のような面白い問いは、そうそう答えを暴く前にみんなでシェアして考えて話し合うことにも価値があるんですよね。なので私が次の動画を作っている間、皆さんは自分なりの答えを考えてみてください。正確な問いは、円上にいくつか点を取り、円の中に点と点のすべてのペアを直線で結んだ時、円の領域は全部でいくつに分割されるか。点を取る位置はどこでも良いのでしょうか。どうして5つ目の点までは2の累乗後に分割されるのでしょうか。